皆さんこんにちは。内藤証券7110マーケットトゥデイ、本日は北原が担当させていただきます。本日の日経平均株価は前日比636円高い 28,084 円で取引を終えました。アメリカ株の反発の流れを受けまして、東京株式相場も反発に転じました。日経平均株価は直近でおよそ2000円下落したんですけれども、本日1日でそのうちのおよそ4分の1は取り戻した形となりました。では株価はここから再び上へ向かうのか、今日はここを見ていきたいと思います。では資料1ページ目をご覧ください。日経平均株価、この三角持ち合いの形状をちょっと見ていただきたいんですが、上値を切り下げて、でそして下値を一定にしていた三角持ち合いだったんですが、直近の下落でここを下離れました。で3月の安値水準が下値支持だったんですけれども、そこを下回りましたので 28,300円台、ここが、下値支持から上値抵抗に役割が転換しました。でさらに、ちょっとこう小さくて見にくいかもしれませんが、25日線と75日線のミニデッドクロスができました。これですぐ戻ればいいんですけれども、で株価と移動平均線がこう収束してきた中で下離れをしていきましたので、現状では弱気の形状となっております。来週も調整局面が続く可能性がありますので、ちょっと来週は要注意の週かもしれません。では資料2ページ目をご覧ください。日経平均株価の週足と半年間の平均売買コストを見る26週線の株価の位置関係です。週足で長期のトレンドを確認すると、株価はおよそ1年ぶりに平均売買コスト26週線を下回りました。昨年3月から続いた上昇局面が調整に入ったことを確認できる形状となっています。この26周線が、今の 28,400 円台のところなので、先ほどの下値支持が上値抵抗に転換した水準が 28,300 円台ですから、だいたいこのあたりが一つのこう上値目処の目安になるんだろうなというふうに思います。では資料3ページ目、今度はトピックスのチャートをご覧ください。三尊天井形成を回避できるかどうか、ここがテクニカル的なポイントとなりそうです。今三尊天井形成となる可能性が出てきております。2月16日の高値を最初の山、3月19日の高値を2つ目の山で、そして4月の高値を3つ目の山としますと、下値支持となっていた3月の5日の安値、大体1860ポイントのところですか。ここを昨日下回りました。で、今日はもう上回ったんですけれども、これが今後上値抵抗になってくるような状態が続くと、トレンドの転換を示す、リバーサルパターン、三尊天井形成となるので、今日みたいな動きが続くか、3月5日の安値が下値支持のままで推移するか、来週注目したいと思います。では資料4ページ目をご覧ください。はい、こちら新安値銘柄数ですね。今朝の日経にも出ていたんですけれども、昨日年初来安値銘柄数が432銘柄となって、昨年3月以来の水準に増加しました。でこれっていうのは東証一部銘柄のおよそ2割の銘柄が年初来安値を更新したということなので、こうして見ると、しばらくは戻り売りスタンスが続く銘柄が増える可能性があるのかなというふうに思います。ではこうした中で、この先、来週以降ですね、どのような点で銘柄を選んだら良いのかということで、資料の5ページ目をご覧ください。はい、株価がこうやはり下落局面にありますので、株主優待銘柄に着目するのは、一つの手法ではないかと思います。インカム狙い、
それからこういう配当をもらうということ、これをこう目的にしてもいいのかなというふうに思います。で、5月の株の集大の銘柄の例として、まず坂田の種を持ってきました。こちらの企業、野菜とか花の種などを国内外で販売する企業です。で、海外のネットワークも意外とありまして、営業ネットワークは170カ国以上あるようなんですよね。で、この企業、第3四半期の、累計の決算を見てみますと、前年同期比でおよそ 10% の増収となっております。これというのも、在宅時間が増えましたのでね、家庭園芸の需要が伸びたこと、それから野菜の種子、こういったものの販売の伸びが要因となっているようです。で、株主優待は、カタログの中から好きな商品を選べるというのが優待内容です。会社からカタログが送られてきまして、で、持ち株数に応じて、例えば花の球根とか食べ物、こういったものを好きな商品を選べるというのが優待内容です。では次のページ、6ページ目をご覧ください。この企業、株価を見ていきましょう。はい。株価がね、移動平均線を下回ってはいるんですが、でもまだ底堅さを見せております。そういった家庭内需要を取り込みながら、今後も底堅く推移できるかどうか、このあたり注目していきたいポイントだと思います。では、もう一銘柄見ていきましょう。続きまして、キャンドゥですね。資料7ページ目です。はい、こちらの企業、皆さんご存知のように、100円ショップ、キャンドゥを展開しております。で、店舗数、1123店舗と、結構全国に散らばって、運営をしております。で、12月から4月の間の月次の売上高を見ますと、既存店ですね、こちらは 97.7% と、100% を下回っております。ただ、去年は、この期間、コロナがありましたから、外出の自粛とか、店舗の、ね、休業とかもありましたので、そういったことで、既存店売上高をね、押し上げた要因もあると思います。もちろん去年の特需と比べると、それを下回っておりますけれども、でも9割を超えた水準で、推移しているということで、底堅く推移しているというふうに言えそうです。マスクなどの衛生用品の需要が伸びているようです。で、この企業、株主優待は持ち株数に応じた株主優待券です。で、例えば100株以上保有している株主は、店舗で使える、金券みたいなものですね。これがもらえるので、これで買い物ができると。こういったものが優待となっております。で、キャンドゥの決算期は11月です。ですが、株主優待をもらう権利確定月は、中間期の5月なので、こちらご注意ください。では最後に株価見ていきましょう。資料8ページです。13周線が52周線の水準まで回復してきております。移動平均線が上向きになってきているってことですね。株価が昨年急騰した後に調整していたんですが、次第に投資家の平均売買コストが上昇してきているのも、こうした衛生用品の需要などが続いていることが背景にあると思います。この先、需給の買い方優位の展開の形状となっておりますので、この動き続くかどうか注目したいと思います。はい、私からは以上です。ありがとうございました。